あ、割れた。めちゃくちゃ走りましたね。そんなに大きくない。そんなに大きくないのに。あ、ネコストレートがまだ生きてる。よかった。いいよ。もう生きてる。ありがとう。楽しかった。ポリスにまとめる。来るの出ますかね。イエイ、オーケー。動画撮りあるある。回してないときにでかいの。まあまあでかい。4号ぐらいあるかな。あるある。いや、結構いったね。4号っすね。次、帯出してきた。ステップにして、ステップ。取りましょう。せっかくなんで。ケースマジ。1530。やったぜ。ありがとう。前田じゃねえんだよ。本当に。
また吹っ飛ばされた。マジかよ。変えてすぐでしたね。ここまで赤い方にパターンだとね。すげえな。ちょっと待って。お。あれ。投げてください。あ、結構頑張る。なんか。いや、マジでかいな。あらー。すごい。あ、重い。いや、50は。47。ああ、よしよし。46。1600いったかな。ごめん。1595。はい。ありがとう。